今日泊まっている部屋です。朝7時になりましたので温泉に行ってみようと思います。じゃあこっちは行こうぜ。露天風呂に行ってみたいと思います。行ってないんだ、きっと。行ってないかな。わかんないね。お風呂ですか。お風呂ですか。レイが鍵を閉めております、でも鍵が閉まらないようです。閉まらない？なんだよ、閉まねえのか。あれ左だと思うんだけど、左やったって左行かないから、左やってみて。あれ？いいんじゃない？はい、どう？動かない。うん、じゃあ下へ歩いていきましょう。あ、母さんがいる。母さんが手振ってる、あっちで。ぽっちゃん、お母さんいる。もう閉めちゃった。ここは泊まっている宿です。降りていきます。湯気が出ております。まだ下へ降りていきます。うん、ちょっとあっちの川の方を見に行ってみようで、川の方。川はこっちだっけ。ん？
りますよ。あ、こっち行けるんですよね。はい、行ってみます。お風呂は向こうですね。お風呂はそっちですよね。はい。アジサイが咲いてる、まだ、うん、あれ、今何月？8月。アジサイ8月でも咲くんだっけ？で、6月の花が咲く。そうだよね。どうして今咲いてるんでしょうか。じゃあ、涼しいからじゃない。うん、ほら、すごいね、この川ね。なんか茶色いよね。茶色いよね。茶色い。茶色いね。結構流れは急です。こんなところに入った人、うん、でもここも入ってみたいね。入れないけど。じゃあ表入ってさ、流れがすごいから動いてるかも。動いたらさ、どうする？このまま流されちゃう。ガン、このまま流されちゃう。怖いね。すごいね、森の中だね。まだ時刻は7時ぐらいです。7時ちょっと過ぎ。うん、ほんじゃあ行きますか。ここから先は撮影禁止です。それでは。